はい、皆さん、こんにちは、コンコンティブです。今日はこの韓国のラーメン、コムタンラーメンを使ってやってるんだよね。簡単なのにすごく美味しいプデチゲを作ろうと思っております。前回紹介した定番のプデチゲのレシピ、そのプデチゲの味にはちょっとかなわないですが、このラーメンに入ってる粉末スープと一緒に使ってプデチゲを作るんですよ。でもすごく美味しいですよ。それでポイントは、皆さんが好きな具を入れればいいんですよ。豆腐やソーセージ、今回はソーセージを使いますが、もちろんスーパーも好きな方スパーも入れてくださいね。あと餃子とかね、餃子入れてもすごく美味しいですからね。それで作り方すごく簡単です。作りに行きましょう。レッツゴー。鍋に豆腐 1/2 とソーセージ好みの量を乗せます。もちろん皆さんが好きなハムやスパム入れてくださいね。細かく切った長ネギ 1/2、キムチ大さじ2ぐらい、長ネギ1/3本、刻みにんにく大さじ1、細かめの粉唐辛子大さじ2ぐらい入れます。大さじ1でも大丈夫ですよ。水600ミリ、コムタンラーメンの粉末スープを入れて強火で煮込みます。隠し味にアゴだし大さじ 1.5 入れます。アゴだし持ってない方はナンプラーやイカナゴエキス大さじ 1/2 入れてくださいね。どっちもない場合は醤油大さじ 1/2 入れてくださいね。スープが沸いてきたら麺を入れて4分間茹でます。ほぐしながら茹でてくださいね。もともと麺の茹で時間は5分ですが、グッと一緒にゆっくり麺を食べたいので少し早めに火を止めます。最後にコムタン並みに入ってるかやくを入れたら完成。コムタンラーメンで超簡単に作るプデチゲ、はい、簡単ですよね。それで早速食べてみます。わあ、これはチャミスルが飲みたくなるビジュアルですね。まずスープ、わあ、うまいですよ。うまい、このスープうまいんですよ。わあ、あと麺を食べています。これは間違いない。わお、飲みたいですね。ソーセージ、豆腐も、これは本当に皆さんにやってほしいですよ。全然コムタンの味ではないんです。若干粉唐辛子を大さじ2ぐらい入れたんですが、今はちょっとピリ辛、それ辛めが苦手な方は大さじ1でもいいですよ。でもやっぱり大さじ2ぐらいが見た目が赤くてプデチゲの見た目になりますからね。今回コムタンで作ったプデチゲは超簡単バージョンだから、家に余ってる具だけ入れたんですので、僕は家に余ってるソーセージを入れたんですが、皆さんが好きなハムとかソーセージね、やっぱりプデチゲはスパムですから、皆さんスパムも買って入れてみてください。本当におすすめです。
皆さんぜひ作ってみてくださいね。それでは動画が良かったらいいねとチャンネル登録よろしくお願いします。また次のレシピも楽しんでくださいね。どうなよ、コンコン。